お世話になっております。マサルです。今回は Linux102 試験で覚えておきたいクラウドサービスの基本について一緒に勉強していきます。この動画は IT エンジニアの皆さんの成長を応援するスタイルラボさんのご協力でお送りしています。スタイルラボさん、いつも応援ありがとうございます。スタイルラボさんの詳細は概要欄にあるホームページのリンクからご覧ください。今回はクラウドサービスの基本をテーマに一緒に勉強していきます。早速結論からいきましょう。クラウドサービスはいくつかの種類がありますが、まずは SaaS、PaaS、IaaS、この3つを覚えることから始めていきましょう。この3つの単語は試験に関わらず IT に関するニュースなどでよく目にしますよね。それぞれがどんなサービスで誰のためのサービスなのかを意識するとイメージしやすくなると思います。一つずつ見ていきましょう。まずは SaaS、ソフトウェア as a Service から始めていきます。 SaaS に関する問題に挑戦してみてください。 SaaS の特徴として最も適切なものはどれでしょうか。 A、インストールが必要でローカルでのみ動作する。 B、ユーザーはインフラやプラットフォームを管理する必要がある。 C、インターネット経由でソフトウェアを利用できる。 D、オンプレミスのサーバーに依存する。どれが正解でしょうか。それでは正解の発表です。正解は C、インターネット経由でソフトウェアを利用できる。こちらが SaaS の特徴です。正解できましたか。それでは SaaS とは何か解説していきます。これから3つのクラウドサービスについて解説していきたいと思っているんですが、その前にここに書いているサービスを構成する6つの言葉を理解しておくと説明が分かりやすくなると思うので、先に説明しますね。例えば Gmail というメールのサービスを使いたいとき、ユーザーは Gmail のアプリケーションを利用することになります。しかし Gmail というアプリケーションはそれ自体で存在することはできません。例えば Gmail を郵便局に例えると、郵便というサービスを提供するためには郵便局までの道を準備したり、郵便局という建物自体を作ったり、郵便局で働く人や仕組みが必要ですよね。それと同じようにインターネットで何かサービスを提供する場合は大きくここに書いている6つの要素が必要になってきます。先ほど説明したようにアプリケーションとは実際にユーザーが使うものです。代表的なアプリケーションが Gmail ですね。次のミドルウェアはアプリケーションを裏で支えるものです。例えばデータベースがミドルウェアの代表的なものです。データベースがないと誰のメールがどれなのか情報を管理することが難しくなります。次の OS はコンピューターの基本的な動きをコントロールするソフトウェアですね。今までずっと勉強してきている Linux は OS の一つです。OS がユーザーとコンピューターの間に入ってコンピューターを制御してくれています。次の仮想基盤は一つのコンピューターをいくつかに分けて効率よく使う仕組みなんですが、これは次のハードウェアを先に説明した方が分かりやすいので、先にハードウェアの説明をします。ハードウェアとはコンピューターの機械の部分です。例えばサーバーなどがハードウェアですね。サーバーをたくさん用意できると様々なサービスを提供することができます。しかし現実問題、たくさんのサーバーを用意するのは場所もお金もかかってしまうので大変です。そこで利用されるのが仮想化基盤です。仮想化基盤の仮想化技術を使うと、物理的には一つのサーバーをまるでいくつかのサーバーがあるかのように利用することができるようになります。最後はネットワークです。これはデータをやり取りするための通信経路です。例を挙げるとインターネット回線などが該当します。アクセスしてもらうためのネットワークが準備されていなければ誰もアクセスをすることができません。まずはここでサービスを提供する6つの要素についてお話ししました。ここまでが分かればあとは簡単です。これからお話しする SaaS、PaaS、IaaS はサービスを提供する事業者が何を用意してくれているのかで区別をすることができます。
それでは本題の SaaS について説明していきます。 SaaS とはインターネットを通じてアプリケーションを使うサービスのことを言います。 SaaS を使うのは一般的なユーザーです。 Gmail は誰でも利用しますよね。では SaaS のサービスがどのように提供されているのか、先ほど説明した6つの要素に注目してください。 SaaS は全てをサービス提供者が用意してくれています。 Gmail を利用するためにユーザーはインターネットを通じてアクセスさえできれば OK です。特に準備するものはありません。ユーザーはサービス提供者が用意してくれたものを利用するだけ。6つの要素全てをサービス提供者が用意してくれている。これが SaaS の特徴です。次に PaaS プラットフォーム as a Service について見ていきましょう。それでは PaaS に関する問題に挑戦してみてください。 PaaS の特徴として正しいものはどれでしょうか。 A、 ユーザーがインフラを管理しソフトウェアを提供する。 B、開発環境や実行環境をクラウドで提供する。 C、完成したソフトウェアをインターネット経由で利用する。 D、物理サーバーの購入と設置が必要。それでは正解の発表です。正解は B、 開発環境や実行環境をクラウドで提供する。これが PaaS の特徴です。正解できましたか？それでは PaaS について説明していきます。 PaaS とはアプリケーションの開発、実行、管理のためのプラットフォームを提供するクラウドサービスです。どのような人が PaaS を使うのかというと、多くはアプリケーションを開発する人たちです。6つの要素に注目してみてください。PaaS の場合、サービス提供者がネットワークからミドルウェアまで用意してくれています。ユーザーはその環境に好きなアプリケーションを用意して利用することができます。どうしてこのようなサービスが利用されているのかというと、実はミドルウェアのセットアップというのが結構手間がかかるんですね。アプリケーションを開発する人は PaaS を利用することでミドルウェアの面倒なセットアップをしなくてもすぐに開発を始めることができるので PaaS を利用します。 PaaS の代表的なサービス名はここに書いている通りです。 SaaS の Gmail と比べると見慣れないサービスが多いですよね。それもそのはず、 PaaS は一般的なユーザーが利用するものではなく、アプリケーションの開発者が利用することが多いサービスだからです。では最後に IaaS インフラストラクチャー as a Service について勉強していきましょう。こちらも問題から挑戦してください。 IaaS の特徴として正しいものはどれでしょうか。 A、 完全に構築されたソフトウェアを利用するクラウドサービス。 B、 インフラストラクチャー、仮想マシン、ネットワーク、ストレージなどをクラウドで提供するサービス。 C、アプリケーション開発環境を提供するクラウドサービス。 D、サービスを利用するには物理サーバーの購入が必要。どれが正解でしょうか。それでは正解の発表です。正解は B、 インフラストラクチャー、仮想マシン、ネットワーク、ストレージなどをクラウドで提供するサービス。これが IaaS の特徴です。正解できましたか？それでは IaaS についてお話ししていきます。 IaaS とは仮想マシンやネットワーク、ストレージなどのインフラ部分をクラウドで提供するサービスのことを言います。サービス提供者はネットワークから仮想基盤までを用意して仮想的なサーバーを用意します。ユーザーは用意された仮想サーバーに好きな OS、ミドルウェア、アプリケーションを構築することができます。IaaS を使う人は IT インフラを管理・運用する人やシステムを構築・運用したい人が多いです。例えば IaaS を使って社内システムを作ればインターネットを通じてどこからでもアクセスすることができるので、サーバー運用を効率化することができたり、地震などの災害でシステムが止まってしまうようなリスクを減らすことができます。IaaS はサーバーを買うのではなく、必要な分だけ借りて使うというイメージです。自社でサーバーを持たずに
コスト削減したり、スピーディーなシステム展開を求める人たちに人気のサービスになっています。それでは今回の学習内容をまとめていきましょう。今回はクラウドサービスの基本について一緒に勉強しました。まず覚えておきたいのは SaaS、PaaS、IaaS です。最初に SaaS についてお話ししました。SaaS はインターネットを経由してソフトウェアを利用できるサービスですよね。サービス事業者がネットワークからアプリケーションまで全てを用意してくれています。ユーザーは用意されたアプリケーションを利用するだけです。一般的なユーザーが利用するサービスだと言えます。次は PaaS について勉強しました。PaaS は開発環境や実行環境をクラウドで提供してくれるサービスです。サービス提供者がネットワークからミドルウェアまで用意してくれるので、ユーザーはアプリケーションを用意して利用します。PaaS を利用するのは主にアプリケーションの開発者です。PaaS を利用することで OS やミドルウェアのセットアップという手間を省いてアプリケーションの作成に集中することができます。最後が IaaS です。IaaS とはインフラストラクチャー、仮想マシン、ネットワーク、ストレージなどをクラウドで提供するサービスです。サービス提供者はネットワークから仮想基盤までを用意します。ユーザーは仮想化されたサーバーを使ってそのサーバーに自由な OS、ミドルウェア、アプリケーションを用意して利用することができます。IaaS はユーザーが用意して利用できる範囲が広いため自由度が高いサービスだと言えます。この動画を見ている人はインフラエンジニアが多いと思うので、きっと IaaS を利用する機会が多くあると思います。なので特に IaaS は覚えておくと良いかもしれませんね。ここでお知らせです。マサルの勉強部屋では成長したいエンジニアを応援するオンラインコミュニティを運営しています。もし一人で勉強するよりも誰かと一緒に勉強したい、質問できる人がいなくて困っているという方はお気軽にオンラインコミュニティに参加してみてください。現在は約150名以上の方がオンラインコミュニティに参加してくれています。IT の勉強だけではなく英語を勉強したり転職相談をしている人もいたりします。初学者の方、学生さんも参加大歓迎のコミュニティです。参加方法はメンバーになるボタンから対象のプランを選択していただいて Discord のアカウントと YouTube のアカウントを連携してもらえればすぐに参加できます。皆さんのご参加お待ちしています。最後におまけトークです。先日父がこの動画シリーズの字幕を作ってくれていること、そして誕生日であることを動画でお伝えしたらたくさんの方からお祝いコメントいただきました。皆さん本当にありがとうございます。この動画の視聴者の方、本当に勉強熱心で心優しい方ばかりで本当に力をもらっています。皆さんからのお祝いコメントを父に伝えたところ、ありがとうございます、老体に鞭打って頑張りますというメッセージをもらいました。お祝いコメントを書いてくださった皆さん、本当にありがとうございます。おかげさまで父も元気に頑張っています。それではおまけまでご覧いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。